これから、日本とプラハをつないでのライブインタビューを始めたいと思います。プラハは今、15時です。私は今回のジャパン ECR ブースのキュレーターの杉山至と言います。よろしくお願いします。私たち今回日本ブースは、PQ 全体コンセプトレアビジョンというのを受けて2つのキーワードを考えました。一つはマレという漢字です。このマレという漢字には意味が2つあります。一つはまさにレアということ。またもう一つは希望の希、望みということです。混沌とした世界の状況の中にあっても希望を持って未来へ進んでいこうという思いを込めました。で、もう一つはつながるということです。で、この2つのコンセプトを考えて、15人の、ライブインタビューのデザイナーを選出いたしました。では早速、ライブインタビューを始めたいと思います。今日は美術デザイナーの松尾弘子さんです。数多くの舞台美術を手掛けていて、また今回の PQ では模型も展示しております。またブースのデザインも手掛けています。はい。それでは松尾さん、よろしくお願いいたします。お願いします。じゃあ早速、簡単に自己紹介をお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。松尾弘子と申します。私は今日本で、オペラとかミュージカルとか、普通のストレートプレイとか、今バレエのデザインもしてるんですけれども、いろいろなジャンルのデザインをしています。もともとは劇団四季という劇団、日本の中で一番大きい劇団で働いていて、その後イギリスに留学して、今日本に戻って仕事をしています。はい。じゃあ早速、はい、今回出展していただいた作品について、この、マレということとコネクトということの関係から作品の解説、プレゼンテーションをお願いしたいと思います。見えていますでしょうか。はい、見えてます。はい。Joaquin。私は今回、この舞台少女夜派バージョン 1.1A っていう、作品をプラハの、PQ に出展させていただいております。今見ていただいているのは、展示会場で飾っている模型の写真です。はい、お話は数千年後、1万年後ぐらいの、地球のお話で、核戦争とか、核戦争なんかが起こってしまって、もう荒廃してしまった未来の東京を表しています。なので、ビルの外壁が剥がれて、骨組みだけが見えていたり、道路標識が傾いていたり、あと、列車の線路がもうねじ曲がっていたりとか、あと、数千年後だと、月がもっと地球に近づいていても、まあ、いいんじゃないかと思って、月がものすごく近くに見えていたり、で、遠くには荒廃した東京の建物が、東京タワーですとか、東京都庁だったりが見えています。で、お話自体は、あの、この夜派という、なんだろう、舞台が、ま、ち地球を守るというか、戦うお話なんで、最後全員死んじゃってかわいそうな悲しいお話なんですけれども、こういう荒廃した中で未来のために戦う、でももうロボット化してしまった女の子たちの話です。で、上から吊り下げられている吊り物は、遊園地の場面なんですけれども、未来では、遊園地の象徴である幸せ、なんかこう、ハッピーな象徴であるシンデレラ城に似たような、こう、夢の国のお城が、もう、皮肉にも逆さを向いてるっていうデザインにしています。あの、お話としてはこんな感じで、はい。で、これが平面図平面図、になります。プランですね。はい。で、こう建物を遠近法でこうなるべく遠くに見えるようにこうパースペクティブをつけて、飾っています。で、
線路が床にあっうんうんて、この階調場にスロープになっていて、また階段で降りていけるようになって、後ろのこの建物たちが後ろに並んでいて、最後に月が大きくあります。で、こちらが、セクションプラン、断面図になりはい。ます。で、こちらの方も、建物がどんどん奥に見えるように、舞台前が高くて、舞台奥が低くなるように設計しています。はい。で、これが今、はい。うん触る模型、うん。会場置いてありまにす。展示させはい。ていただいはい。てある、触る模型になります。これは触る模型なんですけれども、あの、私の触る模型は、建物も全部、触ってもいただけるように、作りました。うんうん。で、作品の中身なんですけど、この舞台少女よるはでは、たくさんのプロジェクションマッピングをはい。使いました。今見えているのは、フュージョンスクリーンと呼ばれる、あの、特殊なスうんうんクリーンうん。を見ていただいに映像が映ったものを見ていただいています。あの、何が特別かというと、映像がものすごく綺麗に映るけれども、奥がものすごうんくよく透けて見える。うんうん。で、どういうふうに場面が展開しはい。ていったかとはい。いうと、これは、一つ場面の写真なんですはい。けれども、あの、天井に、吊り物を下ろしたりして、場面をいろいろ変えた一つの例です。で、下のワゴンも2つが動いて、今の場面では列車のプラットフォームのように見せうんうん。ています。で、今これは幕がフュージョンスクリーンが降りてうんうんういて、ん。後ろに登なるほど。場人物がいます。ものすごくよく透けて見えているのがわかると思います。そうですね。本当によく。で、この時はでも特別に黒い幕を建物と建物の間に下ろしていて、後ろの絵が完全に見えないようなるほど。に工夫しています。で、これ、今ちょっと別のシーンをはい。見ていただいています。で、これも面白い。戦わないといけないので、えスクリーンに敵の、映像を映して、それに向かって今、一人の女の子が銃を撃っています。でも、この作品は映像だけではなくて、今映っているものを実際に小道具とプロップスとし面て白い。出してはい。表現したりする、いろいろな表現方法を試みています。そこをうまくミックスして、コンバインして、映像だけだとつまらないので、うまくそれをミックスさせています。で、2幕になると、今ちょっと変化に気づいていただけるかなんですけど、奥に向かってつはい。いていた線路のスロープがうん。外されています。あ、本当ですね。線路がない。で、1幕と2幕の差をつけています。で、こういう時も、前にスクリーンを下ろしはい。ていて、映像を映しつつ、後ろにも照明が当たりつつ、今は特に月が浮かび上がるようになっています。で、これはラストシーンなんですけれども、タイトルロゴが映されて、少女たちが並んでいます。で、この絵で初めてよくわかるんですけれども、実は、あの、ライブで演奏しているミュージシャンが演奏しているんですけれども、建物の1うん。階部分とかいい部分。2階部分に、今、照明が当たっているところに、実はい。際の生演奏のパフォーマーたちが見えています。これで、なんとなく全部の絵はい。を見ていただきました。ありがとうございます。はい、一度共有を停止しはい。ます。まず、ここまででちょっと会場から質問があればなんですけど、anyone, if you have some question about this plan, please? Yes, please use. Okay, okay, here. We're very nice to talk to you because I'm currently a scenography student, also studying Royal Central School of Speech and Drama. Yeah, and Hello? hi.
I really think the material is interesting, and here is a model for blind people to touch. So I just wonder, have you ever think of doing it in an immersive way that audience can actually touch the structure or maybe the castle? 私がイギリスでお仕事をしていたときに、エディブルオペラっていう、食べられるオペラっていうようなイベント、エディブルオペラというチームを組んで、実際に、オペラを見ていただきながら、オペラとその食べるっていう、お客さんが実際にオペラを聴きながら食べるというイベントを、やっていたことがあります。それは最終的にはイングリッシュナショナルオペラとコラボレーションしました。If audience can be on the stage and touch the material, will the design be a little bit different, or how will change the way that you make the model or do the design if it's touched? お客さんが実際に舞台上で何かを触るっていうのは、経験はないかもしれないです。で、もし私がそれをやるとすると、デザインするときにより、お客さん目線で考えるというか、そうですね。お客さん目線で物事を考えると思います。よりどうするとエンターテイニングになるかみたいなことだと思うんですけれども。じゃあ私が何をやったことがあるかというと、Yeah, this is kind of the Edinburgh Opera Mark. And so English National Opera, and we collaborate with English National Opera, and then we had a special event. It's called this supper thing. このロンドンのコロシアムのステージ上に、セットを組んで、そこにお客様を入れて、実際にお客様が舞台上にいながら、食事をしながらオペラを楽しむっていうことをやったことがあります。こういうセッティングをしました、その時に。で、これはカルメンのデザイン、衣装、カルメンの、ハバネラという曲をやったので、その時のカルメンの衣装で、こういうパフォーマンスを舞台上でやりながら、お客様はこういうカルメンはタバコ工場で働いているので、タバコの形をしたようなアイスクリームにチョコレートを巻いたものをお客さんに提供しました。で、こういうふうにお客さんが食べたりとか、これもなんだ、愛の妙薬っていうオペラがあるんですけど、それのキャラクターで、こういうカクテルに特別な飛薬みたいなものを注いでお客さんが飲むみたいなことをやったりしました、その時は。で、最後、ドン・ジョバーニのカタログ・アリアっていうオペラの曲があるんですけど、ドン・ジョバーニカタログ・アリアって有名なんですけど、その時にはドン・ジョバーニが何人の女の人と関係を持ったかっていう歌なので、こういう本の中に女の人のヌードの絵を入れて、食べられるそのニップの、を入れたものを出してお客さんがそれ食べるみたいな。だから、どっちかというと、触るとかっていうよりも、もっとこう食べるって体の中に入れるので、どちらかというと、もしかしたらもうちょっとイマーシブなのかもしれません。こんな感じのことをやったことがあります。で、松尾さん、触る模型についても、ちょっとそのコンセプトを、もう一回ご説明してもらってもよろしいでしょうか。触る模型のコンセプト、ごめんなさい、もう一度、触る模型のそうですね、日本側の趣旨っていう。今回、その松尾さんの本物の模型と触る模型で、触る模型の
どういうふうに作られたかっていうことをお聞きしたいなと。今回3作品が出展されていて、それぞれ全然タイプの違う触る模型が展示されていると思います。これは作る前にきちんと相談して、せっかくだから違う触る模型を作った方がいいんじゃないかと思って、そういうふうにしています。で、私のものは、他のお二人はどちらかというと、平面でそうですね。触るということだったと思うんですけれども、私のものは実際に3D で立てていて、建物の高さとか、先ほどご説明したみたいに、奥に行くほど低くなっているとか、この上に人がいるとか、あとはここにバンドさんのエリアだったんだなっていうことが分かるような工夫をしています。そして小道具などもなるべく触れるように、そうですね。強度のあるものを置いています。はい。ありがことうございます。のあたりが他の方と違うように作ってみました。はい。非常に特徴がよくわかるご説明ありがとうございます。で、最後に、今回のその日本のブースデザインですね。これについて、簡単になんですけど、ちょっと、プレゼンテーションしていただけると助かります。これが日本のブースの私が作った模型になります。私はプラハに行けていませんが、これとそっくり同じものができていると信じています。パンデミックを経て人々とどうつながるかということを考えたときに、一つのモチーフとして窓というキーワードが最初にありました。で、窓というのは、なんでしょう、コンピューターが窓だったりとか、窓というのはどちらかというと、相手は見えるけれども、そこには行けないというか、扉とはまた違うという意味合いがありました。で、ただ今、やっぱりつながるということが目的なので、2つ、この大きな、日本では茶室などに丸い窓が円窓っていうのがあるんですけれども、それもちょっとイメージしています。でも、今回は会場にいる人たちは、窓というか円を通って中に入って、お互いがコミュニケーションが取れるということにしています。でもこうやって私がプラハに行けなくっても、こういうオンラインの窓を通して、お互いがつながることもできるよねということも、日本の全体のコンセプトとして、一つ大事かなと思っています。で、デザインとしては、日本の、伝統的な模様を使ってデザインしています。はい、パターンですよね。なんか、そういうものを使っています。まさに、そうなんですよね。つながるっていうことをどうやっぱり表現するか。で、窓の内と外で、間をやっぱまたいで入ってくるっていうようなこととかをうまく表現していただいた。あと、紙ですね。やっぱり面白いのが、紙を使ったっていうことも、なんかすごく軽い感じで、日本の素材に対する思いみたいなものも伝わったなと思ってます。あと、そのつながるとか、さっきのイマーシブではないですけれども、実際に目で見る模型は、展示模型は触ってはいけないけれども、触る模型は触って実際にその空間を触れるっていうことも、いろんなつながり方の一つだなというふうに思っています。視覚障害者の方とか、まさにソーシャルインクルーシブなつながり方っていうのも今回のブースのテーマにありますね。はい。松尾さん、本当にありがとうございます。ありがとうございました。これで、松尾さんのインタビューを一度終わりたいと思いますが、会場の方からまた何か質問ありますでしょうか？ Some questions added
Some question? No? 大丈夫みたいです。はい。ありがとうございました。はい。松尾さん、本当に素敵なプレゼンテーションどうもありがとうございました。じゃあまた日本で会いましょう。さようなら。はい、ありがとうございます。See you. 失礼します。うん